あ本番だ。覚悟できてるか。んだよそれ。いいか。鴨下の野郎、覚悟しとけよ。いよいよ明日だな。明日の朝予告してその日のうちにやるんだよね。予告の効果は長くは続かないからな。待ちくたびれた。絶対成功させるし。予告状は誰が用意する？俺に任してくれ。なんで？なんでって、なんでだよ。ここ大事なとこでしょ。あんたで大丈夫？同感だ。派手にかましてやりてんだよ。書かせてくれよなあ。いいだろ。おう、任された。ちょっと本当に大丈夫？正体バレたりしたらこれまでの苦労が。わかってるって。よし、いよいよ明日だ。お前ら準備を怠んなよ。さてと。よし。朝来たら貼ってあったってよ。色欲のクソ野郎、鴨志田卓殿、抵抗できない生徒に歪んだ欲望をぶつける。お前のクソさ加減は分かっている。だから俺たちはお前の歪んだ欲望を取ってお前に罪を告白させることにした。明日やってやるから覚悟してなさい。心の回答団より。あいつ、なかなかのもんだろ。ネットでそれっぽいやついっぱい調べたからな。微妙。言いたいことはわかるけど、バカな子が背伸びしてる感はある。あのマークもいまいちなんだよな。そんなことねえし。鴨志田先生、なんかやったの？噂、本当だったってこと？つかこれ、鴨志田先生からなんか盗むってこと？この変なマークってなんだ？心の回答団って何者？盛り上がってんだし、よくね？誰が？見ろよ、歪んだ欲望に心当たりありまくりのリアクションだ。相当聞いてるな。貴様か、こら。
な。貴様か、お前らか、とぼけるつもりか。まあいい、どうせ貴様らは時期退学だ。来いよ、取れるもんなら取ってみろ。今の鴨志田の反応、パレスに絶対影響が出てるはずだ。お宝出現ってこと？今日ならいけんだよね。今日ならじゃねえ、今日しかだ。予告状を目にするインパクトは長続きしないし、二度は起こせない。お宝を盗めるチャンスはたった一度きりだ。一日ありゃ十分だぜ。Thank you.
さて、手応えのない相手だったな。いけるよ。鴨志田の欲望なんでしょ。お宝。つうか猫が不自然にテンション高え。どうしたの？なんかにゃーにゃーふーにゃにゃにゃいい加減にしろクソ猫。いや、なんだ、レディの前でみっともない姿を。鴨
完全にキャラ変わってたし、一体何なの？自分でも止められなかったんだ。人間の欲望にこんなにも惹かれるなんて。それって我が輩が人間ってことだよな。知らねえよ。とにかくお前ら運べ。命令ばっかしやがって。けど思ったより簡単だったな。すげえ罠とかあるかと思ったが。これ持って帰っちゃえばパレスが消えるんだよね。それで鴨志田のやつも変わるはずだぜ。よし、今のうちだな。おも、こんなにうまくいくとはな。結果的にペルソナ使いが3人も我が輩の目に狂いはなかったぜ。お前と取引して正解だ。よし。誰にも渡さん。これは俺様が上司である証明。この世界のコアだからな。あいつ私のことあんな風に見てるってことよね。よう変態、待ち伏せかよ。探す手間を省いてやっただけだ。俺様が直々にここで始末してやる。こっちのセリフだ、テクハラ野郎。勝手な勘違いだな。勘違い？どこがよ。人に言えないようなことしてたくせに。隠してくれたのは周りの連中だ。俺様の自責にあやかりたい大人や勝ち組願望の強い生徒たち、そいつらが進んで俺様を守ったんだよ。みんなで得するためにな。得だ？わからないバカが多すぎるんだよ。貴様、青臭いガキどもも、飛び降りやがったあの小娘もな。そうね、あんたにいいようにされて死んじゃおうとか、ほんとバカ。それに気づいてあげられなかった私はもっとバカ。けど、どんなバカでもね、生きてくことにあんたの許しなんかいらないのよ。偉そうにするなよ。取り柄もない凡人が俺だけの才能を俺のために使って何が悪い。俺様は他の人間どもとは違うんだよ。そうね、お前は人間なんかじゃない。ゲスな欲望に取り憑かれた最低の悪魔よ。そうだ、俺はお前らと同じなんかじゃない。この世界を支配する悪魔さ。なんだこいつ。全部俺様の勝手だろうが。見ろ、お宝あそこだ。隙をついて取ってやろうぜ。奴を攻撃してチャンスを伺うぞ。ついに鴨志田と直接対決。みんなやっちまおう。ベルソナ、ベルソナ、くらえ。
回復だと。これだ。次は誰だ。来い。食らえ。これなんか上半熱に触ってくる。やめろって言われ。わざわざ取りに来てやってんの。さっさと渡してくれる。黙れ。貴様らなんとにこれを渡さ。まだそんなこと言う元気があるのなら。俺様力。どうする？なるほど。見ろ、あのテラスのところ。鴨志田の気を引いてるうちに誰かをあそこまで行かせるんだ。鴨志田に気づかれないようにお宝を取っちまおうぜ。ショウカ、体力やばい、注意しろ。お宝奪う。我がはてかは攻撃して注意を引いといてくれ。賢い選択だ。攻撃してカモシタの注意を引くんだ。奪え。いいか、貴様らだ。筋、この隙にお宝いただきだ。この感じ、攻撃が来るぞ。防御するんだ。落ち着け。プリンスポリティ、いただいていく。大体貴様らは誤解してんだよ。セクハラなんてしてねえし、俺様とお近づきになりたいってんで向こうから文字をかけてきてんだ。こっちに気づく気配すらねえよ。よし、ベルトだ。くらえな。ベルトだ。これで世界は使わない。キラー許さないかね。攻撃してカモシタの注意を引くんだ。やってやる。
え。やっぱりそうだ、足りない。どこ行った。もうチェ、俺様の一番大事だ。いいぞ、鴨志田が動揺している。いけんじゃない、これ。ケチラ、いいじゃない、運動神経抜群なんでしょ。昔からそうだ、ハイエナどもが機体という名の押し付けばかり。そいつらの分までやってやってるんだ。見返りを求めて何が悪い。言い訳かよ、お前のその歪んだ心、俺らが何とかしてやるよ。怖い。今あんたは志保と同じ景色を見てるんだよ。きっと志保も怖かった。でも飛び降りるしかなかった。あんたはどうする、飛び降りる、それともここで死んでみる。一思いにとどめ刺しちまうか。まあ任すぜ。やめてくれ、頼む、やめてくれ。みんなあんたにそう言ったんじゃないの。けどあんたは平気で奪ってたんだ。分かった、俺の負けだ。とどめを刺せよ。そうすれば現実の俺にもとどめを刺せる。勝ったお前らにはその資格がある。あ、廃人になられたら罪が証明できなくなる。アンドノは優しいな。俺は負けた、負けたら終わりだ。これからどうすればいいんだ。分かった。俺は現実の俺の中に帰ろう。おいおい、長話してる暇はないぜ。ここはすぐに崩壊する。目的地が本当だ。お宝は
なん…メダル？どうな…鴨志田にとってのやつの中じゃ、このメダル…これ…あの変態野郎…でも、これで鴨志田の子…多分…こっちは退学…我が輩に…でも…パレス丸ごと消えてな…ああ、もやもやしやがる…そうだね。しかし揃ってしけた面。実感ねえからな。多分大丈夫だと思うぜ。かもし、かもけど、あの時だけは。お前ら、丸が。とにかく、待つか。鴨志田の野郎がどうなるのか。マジで退学なの？とか。じゃあ帰るか。答えてちょうだい。マジで。ああ、午後の体育は自習。鴨志田先生、鴨、これ鴨
鴨志田先生から大会前の郷長先生も事情自宅声を君たちの退学の話もそれじゃ何か廃人と待つし Take off.